はい、おはようございます。おはようございます。今能登島に来ております。能登島の真ん中で、うん、ちょっと水族館の方に向けて北上しているところ、地名が分かりませんが、はい、はい、朝からファミマコーヒー、朝コーヒー、海がですねこんな感じなんですよ。なんかこれちっちゃい波だね、パンタパンになってるんだけどね、さすがの外の外遊につながってないだけ、島に囲まれてるせいか大きな波もなく静かだよね、うん、音がいいね。日の出は見れなかったんですけども、でもすごい、でもちょっと雲が多いかな今日は、うん、気温がすっごい涼しいです。よく眠れましたか？バッチグッス。今朝ほんと涼しいね。夜もそんなに暑くなく、蒸し暑くもなく、はい、ただ蚊がいた。そこだね。いないかと思ったんだけど、うん、ちょっとプイント、私の体に3匹ほど来客がありまして、ちょっと明け方眠れなかった点があるけども、全体的にはよく眠れました。全然汗かかなかった。うん、快適だった、うん、で、そう、あともう一つ、なんかこの地域ってセブンイレブンってあんまないよね。ファミマが多いね。そう、ファミマがすごく多いよね、うん、なんかあんのかな、そういう地域性、うん、なんかセブンイレブンを探してもなくてファミマはとにかくいっぱい、そうなんです、出てきます。本当に多い2,3 軒集中してるところがありますが、はい、で、今日の予定、今日は能登半島を、どうした？大丈夫。能登半島を半時計回りに回りまして、はい、輪島ぐらいかな、行けたら輪島って感じで、りょういちくんが箸を買いに行きましょう。行きましょう。というわけで今日もよろしくお願いします。